さて、どっちが先に来るのか。ネギトロか、ハンバーグか。てか最近さ、すごい可愛いコスプレイヤーさんいるじゃん。と思ってぐーたらよく見てるんだけど、そう、海外の方とかもすごいしててさ、店員さんとかめちゃめちゃ可愛いよね。スコッとも可愛くて綺麗な人が多いな。ううちなみにぐーたらさんがしたいコスプレってあります？コスプレですか？ぐーたら見る専門なんすけど 見る専門だけど、でも、なんだろうな、自分でやるってなったらなんだろう、そうだな、なんだろう、撮影会とかしないの？たまにする、たまにするとか言って たまにするけど、ハロウィンとか、それこそね、クリスマスコスプレ撮影したやつあげるけど、サンタとトナカイ、せやね。でもしたいコスプレか、なんだろう。でも結構し尽くした感あるよね。今年もサンタ服着るの。今年はトナカイと猫耳サンタ買ってある。いやでもね、最近、おっとっとっと、最近すごい思うのが、やっぱね、なんか自分の好きなキャラとかいたらいいんだろうなってすごい思うもん最近。いや結構言ったら、そんな好きなキャラかみたいな感じやからさ、このキャラが絶対いいみたいなやつがなくてさ、困ってる。巫女さんとかは、巫女か、推しキャラか。私さ、人間あんま好きになれんくて 人外好きになりがちなんだよね。カルシファーとかさ、ブリブリザイモンとかさ ポムポムプリンが可愛いよ、グーさん。いや、ちゃうね、もうそれ人外やね。
そう。ポチャッコも可愛いよな。人外なんだよな。そう。いや、なんか昨日女の子とさ、デートしてたんだけど、なんかその時になんかサンリオショップに入りたいって言われて、あ、いいよーって言って見てたんだけど、そこでなんか今サンリオショップでなんかクッキー作れるやつ売ってて、キャラクターの何があったかな、マイメロとシナモンとポンポンプリンとポチャッコと、あと魚みたいなやつ、獣人族みたいなやつがあって、でポチャッコがすごい可愛くて、そう、その子ポチャッコ買ってたんだけど、そう、半魚丼だっけ、あ、半魚丼っていうの。そう、やっぱなんかああいうの好きな人本当女子だなって感激した、ぐうたらは。感激しちゃった。かわいいよな。なんかそういうさ、かわいいものを好きな女の子がかわいいって思っちゃうよね、ぐうたら。シルバニアとかどう？ちょっと興味ないかも。シルバニアで遊んだことないんだよね、ぐうたら。うさぎだよな、確かシルバニアって。だからぐうたらさ、普通の女の子が遊んできたことあんましてない気がするよね。そう、残念ながら。あ、リスとかもいる。シルバニア高い。ああね。大人の遊びか。もうああいうさ、ミニハウスとか作るやつってさ、なんか結構なんかもう大人のお金を見せつける感じあるよね。もう財力が物を言わせるみたいな。凝る人はめっちゃ凝る。絶対あれやばいよな、全部揃えたら。え、あれって完結してるんすか？チナ、あれって完結してるの？人形怖くてさ、人形あんま遊んでこなかったよね。なかなかに。
日本人形怖くない？だって。やんだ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 、人形怖い人形怖い。そしてちょっと寒いから毛布にくるまるね。よいしょ。召喚ぐーたらのお布団、シュパッパッパッパー。あったけ。あ、やばい、お腹が鳴る。あったかいんじゃー。いやー、もう今絶対に化粧落とした方がいいと思ってるんだけど、落としたくない欲が交差してすごく矛盾をしてる。もみの虫になってるね。これで絶対寝る気がするから怖いよね。早くウーバー来ないかな。呪縛100ありがとう。ごくごくごくんちょ。そうだね、髪の毛も取って化粧も落とすか。そうやな、ちょっと寝そうで怖いよな。お家元にするか。ついにぐーたらもお家元にするか。目覚ましセットしなくて大丈夫？どうせウーバーイーツのピンポンの音で起きるからな、言うて。嘘、起きた。みんなどっちか当ててくれ。ハンバーグかネリトロ。さあコメント欄でどうぞ。当てた人には見てこよう。さあどっちが来た？ネギトロハンバーグ、ネギトロネギトロハンバーグ、ネギトロネギトロ。すごい、ハンバーグハンバーグハンバーグ。あ、結構割れてるね。それでは発表します。正解は。ハンバーグでした。ハンバーグの方が先に来ましたね。あれ、ネギトロさん、ただネギトロ乗せるだけなんですけど、まだなんすかね。なんならネギトロの方が近いはずなんだけどな。あれれ、おかしいぞ。当たった？
おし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 。もうハンバーグ先に届いたからチップ送ってあげよう。先に届いた方にチップをお送りいたします。さて、ネギトロはいつ届くのかな。ネギトロ丼なんか待たずにハンバーグ食べるけどね。ふう、おろしハンバーグなので、まずは大根おろしを開けましょうかね。よいしょ。お茶枠100ありがとう。ごくごくごくんちゃ。お、はい、はい。来た。よいしょ。いや、両方ともちょうど来ましたね。来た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 。お、ちゃんとネギ抜いてくれてる。ネギトロ丼なのにネギちゃんと抜いてくれてる。あったけー。いいね、これで一緒に食べれますね。そしたら、よいしょ。まあ、まずはハンバーグの方をね、こちらお当てしまして、ちょっと、ああ、ネギトロ丼の方もお当てしまして、しょうがないからハンバーグのご飯はいらないんですけど、もったいないのでラップをしましょう。あとでなんか使おう。ラップ、もったいない。高いのにもったいないね。よいしょ。それでは、ハンバーグいただいていきましょう。まずはね、大根おろしを取ります。蓋を開けます。そしてソースをかけます。なんとこちらダブルハンバーグですね。はい、ありがたいことにダブルハンバーグできましたね。あれ、これもしかして1個頼むと1つ無料のやつなのかな。あれ、なんか1個ハンバーグ多いんだよな。いいか、食べるか。まあ、気にせず食べますけどね、ぐーたらは。よいしょ。ラッキー。で、ネギトロにもね、お醤油をかけていきましょうね。
待ってたよネジトロちゃん、君が来るのをずっと待ってたんだグータラは。はい、やばいやばい、ああどうしよう、あ危ないものを世に放ってしまった。下に爪楊枝を落としてしまった。もう足は下げられない。太鼓座りで食べるしかない。もう終わりだ。ってことで、それではね、早速いただいていきたいと思います。はい。まずはハンバーグからいきましょうかね。こちらね、肉汁が飛び出すので、ネジトロの上に乗せて切っていきたいと思います。うーわー、すごい肉汁が溢れ出してる。それではね、こちらいただいていきたいと思います。大根おろしをたっぷり乗せてね、いただきます。うーん、柔らか、あ、ネギトロも美味しい。うまっ。いや、これぞ贅沢食いだ。やっぱハンバーグなんだよな。美味しい。グータラの好きなものハンバーグって書こう。やっぱこの肉汁が溢れ出る優しい感じのハンバーグがいいですよね。固めより柔らかめの方が好きなよね。うん、うまっ。いや、なんかさ、ウーバーイーツで時間が経ってもちゃんと肉汁出てくるのいいよね。感動するわ。でもウーバーイーツはね、結構当たり外れ激しいからね。当たりのお店を見切られた時の感動感やばくない？ブータラ結構感動しちゃうんだけど、え、うまっって。ほんと宝探し、巡り会えたら奇跡よ。明日、今日よりも好きになれる。溢れる思いが止まらない。今もこんなに好きでいるのに、言葉にできない。うひょー、美味しそう。いただきます。
もう私このハンバーグ作ってくれた人と結婚したい。毎日このハンバーグ食べたい。うまっ。お店に行ってプロポーズしてくるか。私のために毎日ハンバーグを作ってくれませんかつって。残さず全部食べますって言って、任せてほしい言うて。子供の名前はハンバーグだな。かわいそう。ママ、なんで僕の名前はハンバーグなの？それはね、お母さんがハンバーグ大好きだからよ、つって。かわいそすぎる。そうね。じゃああなたの名前はジュハン。名前の由来？そうね、ジューシーハンバーグが好きだからジュハンって名付けたのつって。かわいそう。なんか小学生ぐらいの時にさ、なんか自分の名前の由来を親に聞いてこいみたいな宿題なかった？ぐーたら聞いたことがあるのよ。ねえ、私の名前の由来って何なのって、宿題なんだけどって言ったら、最初なんか漢字の由来を言われたの。でも それを言った後に、でもごめんね、本当はねお父さんが好きなアイドルの名前なのって言われて、あ、なるほどねってなっちゃった。だから宿題にはちゃんと漢字の由来を書きなさいって言われた。まあそんなもんよな。なるほどなって思って。そう、まあでもぐーたらさ、なんか長ったらしくさ、漢字の意味書くのめんどくさかったから、お父さんの好きなアイドルの名前ですって先生に言ったら、すごい苦笑いされた。え？みたいな。そう、みんながね、なんかちゃんと正しい子に育ちますようにって言って、まさこですとかさ、なんかいろいろ言ってる中、もうぐーたらはね、あ、お父さん
ルの当時ハマったアイドルの名前です、終わりですって言って、一言で終わったからね。いやでも嘘つけないから、ぐーたら無理やわ。でもなんか友達がこのぼれってさ、すごい名前で迷ってて、なんかさ噴水とかさ画数とかさ、なんかいろいろ調べてめっちゃ迷ってて、いやどうしようみたいな、もう漢字も迷うし名前も迷っちゃうみたいなことしてて、そうねえぐっちゃん何がいいと思うみたいなこと聞かれてさ、えぐうたらって思って、呼びやすい名前がいいよねっつって、ひなちゃんとかどうって言ったら、本当にあいいね、ひなでもいいし、ひなみやどうとか言われて、ああいいんじゃないみたいな感じで言ったら本当になっちゃったんだよね。でもね可愛いからいいよね、ひなちゃん、女の子でひなちゃんって可愛くない？え、ぐーたらがひなちゃんって名前にしたかったもんね。ひなみだって、ね、絶対可愛いよな。そう、なんか最初美咲にするかで迷ってたみたいで、でも美咲っていっぱいいないって言ったら、確かに、って言われてなったわ。ぐーたらさんのミドルネームひなにする。マジマジとか言って、ひな声じゃなくね私。でもなんか声的にナオミとか似合いそうって言われたことあるわ。私何声だと思う、何声だと思うみたいな。なんか友達と
なんか声で名前を連想するゲームしてて。いや、この子は絶対ユイとか、この子は絶対ナオキみたいな。こいつはユイやなとか言って。そう。人の声聞きながら勝手に名前を連想して、こいつはこうだって言うっていう。超しょうもない遊びをしてたんよね。そう、あ、友達とさ配信回ってて、そう暇だったから、その時に、いや、この声だったらこっちの名前の方が似合わんとか言って、超勝手に遊んでた。勝手にあだ名付けみたいな感じで。なんか基本しょうもないことばっかしてるからさ、真面目なことあんましてないかも。ごちそうさまでした。食べた食べた。ついでに化粧も落としちゃおう。いや、もうがっつり食べたね、ほんまに。それさあ、メイクさんにメイクしてもらう前にいつもマッサージを受けるのよ。鼻とか顔周りがすごい小顔になる。そう、なんか毎回思うんやけんさ、もう専属のマッサージ師になってくれないかなって思ってもね。定期的にマッサージだけ受けたいもんね。小顔にしてくださいって。プロポーズしなきゃ。するか、プロポーズ受けてくれるかな。雇っちまうか、雇っちまうか、ありやね。確かに、カニカニ。あー、落としちゃった。あー、落としちゃった。あー、もうこれで外にはもう出れないんだ。グーちゃん、プロポーズしなきゃいけない人多いな。え、そうよ。ハンバーグ屋さんとメイクさんにしなきゃ。恋大きい女だな、私。
そしていつも振られて戻ってくるんだ。打ちられても困るけどね。いやでもなんかそのメイクさんがさ、すごい多彩な人でさ、なんか旅行の仲介も仲介会社で働いてて、仲介会社とヘアメイクとサロンとかも運営してて、なんかめっちゃ手広くやってる人で、って思った。よく両立できてんなって思って。そう、多彩よな。なんかもともとはヘアメイク専門でやってたんだけど、やっててサロンとかも出してたんだけど、なんかすごいヘアメイクの仕事が嫌になっちゃった時があって、気分転換で旅行の仲介の会社を始めたとか言って、はぁーみたいな。だから2社か3社ぐらい運営してるって言ってて、でバリバリ現役ですごいなと思って。やっぱ考え方が違うなと思って、ボトルさんもやってみたらって言われたけど、いや私は大丈夫ですって断っちゃった。私はもうぐーたらの方も今回せてないんで大丈夫ですみたいな。震えたわ。いいっすねって言ったら本当になんか、何からやるって言われそうだったわ。ちょっと怖くて、目がガチだったもんね。あ、一緒にやるみたいな。あ、大丈夫です。ちょっと怖かった。そう、ぐーたらと一緒ですぐ実行タイプだから、 OK 出したらダメよ。本当にね、すごいよね、行動力が半端ない。まだまだいろいろやる気はあるのね。あった、すごいなって思って。ぐーたらさんとならやってもいいよって言われて、あ、おーみたいな。私は大丈夫だと思います。嬉しいですけどね、嬉しいですけど私にはちょっとキャパオーバーかもしれませんつって、断ったわ。ね、世の中にはやっぱいろんな人がいるんやなって思って、まあでもね、普通に自分が手がけた事業が成功するって嬉しいことだからね。みんなすごいなって思って、ぐーたらは見とったよ。落とせたかな、落としちゃった。
やりがいは本当にありそうだなとは思ったけどね。みんなはなんかやってみたいこととかないの？よいしょ。なんかやってみたい事情とかないの？これやってみたいみたいな。例えばブランド立ち上げたいとかさ。バー開きたい、いいじゃないですか。今ので満足しちゃってるの？商品開発とかマーケティング、喫茶店のマスター。はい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 。ずっとソフトクリーム作りたい。なるほどね。ソフトクリーム屋さんか。仕事系はない？あー、夢はニートです。でもニート多分1ヶ月、2ヶ月、3ヶ月続いてたら絶対飽きると思うよね、ぐーたら。なんか働きたくなりそう、ニートって言ったら多分。なんか今働いてるからニートになりたいって言ってるけど、実際ニートになったら何もすることがなくて生きてる意味ねえなと思いそう。多分1ヶ月間はすごい楽しいよな。うわ、働かなくていいんだ、会社行かなくていい、やったーつって。2ヶ月目やりたいことするぜ、うお遊び行くぜ。3ヶ月目、やりたいことなくなっちゃった、暇だな、何しよっかな、ゴロゴロ漫画読んで、読み飽きた、アニメ見て、アニメも見ちゃった。4ヶ月後、やることがない、働きたいってなりそう。実体験、私はニート期間ないよ。ニート期間ないよとか、ニート期間なかったけど、ニート期間なかったけど、その学生時代なんか3ヶ月だけバイトを辞めたことがあったの。なんか学業に集中しようって思って、3ヶ月だけバイトをお休みしたっていうか、ちゃんとしようと思ってやったんだけど、まあ案の定バイトしたくなっちゃったよね。暇っつって、働きたってなっちゃった。退職して今の仕事？いや、今の仕事はもともと続けてて、その退職する前から続けてて、今の仕事はなんなら両立してた時があって、だから今の仕事始めた1年ぐらいはずっと両立しながらやってて、そうで、今の仕事で食べていけるようになって辞めましたね。そう。だからやばかった。始めたての頃は、もう朝5時に起きて、朝仕事して、
で家出て、でカヤワンだったら6時半にはもう向こう行って仕事しなきゃいけないから6時半出勤で、で夕方の5時ぐらいまでやって、で6時で上がって帰ってきて、で夜普通に今の仕事してみたいな。で今の仕事バババババーってやって、結局寝るのがまあ25時ぐらいかな、いろいろやって。で遅番の時は普通に7時ぐらいに起きて今の仕事して、で9時出勤で夜の8時までやってみたいな、で9時に帰ってきて今の仕事してみたいな感じだったから、確かにそう思うと両立してた時はちゃんと人間らしい生活を送ってたな。睡眠こんなとってなかったな。でもこれ一本になってからはもう解放されたように寝ちゃってるね。もういいやって思って、私は疲れた、もう無理はしないって思って、って思ったらロングスリーパーになってたね。そう、睡眠という名の呪いにかかってしまった。みんな、やばい。ちょっと待って。ぐーたら気がついてしまった。気づいてしまったんだけどさ、この羊頭どうやって取るのか分かんないんだけどいやなんかめちゃめちゃピンで止められてさ、どうやってこれ取るんやろうと思って、今普通に震えたんだけど、あれって思って、なんかめちゃピン刺してあるけど、どっから取るんだろう。これスプレーで固めてあるからさ、なんか取り方が分かんない取り方が分からないという致命的なところに行ってしまった。取らなくてもいいか、まあ取らなくてもいいか。の取り口がわからないです。いや、あるあるじゃない、あ、人にやってもらって後からなんかしようとすると何もできなくなっちゃう。別に取らなくても支障ないしな。よいしょ。まあ、とりあえずね、お腹いっぱいですね。ふう。毛布にくるまって。寝ちゃうの？寝ないよ。寝ない。
寝るわけないじゃないですか。うん、そのあくび大丈夫なやつ、大丈夫だよ。うん、大丈夫。よいしょ。なんかヘアアレンジしてもらうときさ、すごい可愛いんだけど、ピンがちょっと痛いときあるよね。よいしょ。取り方教えてもらいたい、こういうときの。よいしょ。いてて。ピン頭皮に当たらない？当たらないかもとか言って。今3本取ったけどまだあるよね。そう。よいしょ。スプレーで固めてあるからさ、なおさら取りづらいよね。よいしょ。髪の毛は抜けないようにしないと。確かに。それはそう。私の大切な髪の毛がはげるなんてことは絶対に嫌。片方取れたね。あ、本当に羊みたい。磁石でピン操作。いやいや、そんなことしなくてもありますよ、ピンなんて。うわ、羊だ。これなんて部屋なんだろう。羊さんにするって言われて、するって言ったけど、羊さん部屋？すごいね。今度聞いてみよう。正式名称これなんて言うんですかつって絶対羊さん部屋じゃない気するよな。どうしよう、正式名称めちゃめちゃいかつかったら。グさんの羊さん部屋めちゃ可愛だった。マジ？ありがとう。ね、取るのもったいないなって思ってたけど。取っちゃった。
お願いしよう。やってくださいって。めちゃいい人だからな。みんなヘアメイクとかやってもらったことある？結構ドキドキするよね、やられてる時。え、てか顔面触られてる時が一番ドキドキする気がする。まずね、お肌から違うもんね。もう下地から違うのよ。自分の肌じゃないみたいに生まれ変わるんだよね。めっちゃ綺麗な肌に。そう。ね、ワクワクするよね。床屋のおじさんにしか触られたことがない。あ、ね。じゃあ今度可愛いお姉さんに触ってもらいな。そう、こんばんは。そう、顔触られたの今日。なんかメイクさんもチャリーケース一致で来るからさ、めっちゃレパートリー多くて、そのなんか好きな色とか、なんか使いたい化粧品あったら、これって言ってくれたら全然使えますからねとか言われたけど、いやもうレパートリーありすぎて何も言えんかった。はい、つって。いや、むしろなんかもう、似合うやつでしてくれたらいいです、みたいな感じで言っちゃったもんね。よろしくお願いします、つって。ね、なんか自分が生まれ変わるみたいでドキドキするよね。なんか眉毛の描き方変えるだけで全然印象違うしさ、目のマスカラの塗り方だけでも印象違くなるから、クソおもろいなとか思いながらぐーたらは見とったよ。気ないです。ツイッターです。ね、髪の毛も洋服に合わせてやりますねーつって。やってくれた。やっぱ写真じゃうまく伝わんないよね、この素晴らしさ。加工アプリ入れてたらいいんだけどね。入れるの？めんどくさいしな。プロの技はすごいよ。てかマッサージからも本当にすごいし、もうね、どんな印象にしたいって言って、それどう、そんな感じの印象に本当に寄せてってくれるからね。メイクは本当魔法だなって思う。でも意外と最近ね、ちゃんとメイクの